よっ。
火花を散らせ。はっ、それしびれなさい。逃がさないわよ逃がさないわよしびれなさい、しびれなさいしびれなさい、しびれなさい。
アフタヌーンティーの時間よ。
よっちゃ逃がさない逃がさない時間だぞそりゃくらえの降臨を称えなさい崇高なりお嬢様の仰せのままに。はい、次の仕事。答えなさい。断罪の名において。はあ。またか。岩を切り裂く激流よ。はっ、断罪の名において。はっ、水の中で苦しむが。影のカラスが雄也を求めている。この世界もこの公女の居場所がないのかしら。
故郷からの刺客か、それとも警察の水を犯すものか。生物の姿形を羨み、純粋はあらゆる形へと変化する。この水の力で裁きを与えよう。安心できます。騎士の風格に気をつけます。やっ、助けが必要な方がいるはずです。たっ、えっ、やっ、たっ、ん、やっ、もっと熱くなれ。リズムに乗れるかい。部外者禁止。やっ、いかようにもなれる。それが水の力。犯罪の…チェッ！やっ！言わん…やっ！やっ！はっ！ふっ！やっ！ふっ！やっ！お嬢様の仰せのままに。やっ！リズムに乗れるかい？リズムに乗れるかい？断罪の名に。ぜい、ほっ。答えな。はっ。ふっ、もっと熱くなれ。ふっ、騎士の風格に気をつけます。えい、ふっ、岩のふっ。地上の生き物は盤石な足場を失うことで力を失うだろう。いかようにもなれる。それが水の力。岩の重さ、はっ、断罪の名に。リズムに乗れるかい。反逆の音を奏でろ。ふっしゅ、はっ、よっ、はっ、やっ、はっ、犯罪のな、召喚化粧。もっと熱くなれ。よっ、はっ、反逆の歌を奏でろ。姿を見、水の尊さを分からぬのなら水の恐怖も知らないだろう。瑠璃のように落ちなさい。姿を見せよ。お、夜の権限。火花を散らせ。よっ、はっ、ほっ。リズムに乗れるかい。キレ、騎士の風格に気をつけます。やっ、ふっ、うん、これで間に、ふっ、反逆の歌を奏でろ。
よっ、リズムに乗れるかい。よっ、ついていきます。シュッセイ。よっ、部外者禁止。足場を奪われた感覚を味わってみるがいい。それが水の力。はい、部外者禁止。姿を見せよ、オーズ。影のカラスが雄也をもた、お触り禁止。ふっ、火花を散らせ。もっと熱くなれ。反逆の歌を奏でろ。よっ、ふっ、岩王帝君のために。召喚化粧。姿を見せよ、オーズ。もっと熱くなれ。ふっ、ふっ、ほっ、よっ。あたいのことが合う。部外者禁止。しかし川や湖があり、空から雨が降る限り水は消えない。助けが必要な方がいるはずです。ふむふむ。